今回はですね、僕が一番大量の株を保有しているこの新日本建設株式会社、僕がねバリュー株といえばこれっていうので一番に上げてきた銘柄であります。で実際にね株もこんな感じで2種類っていうか時期が違うんでね2つ持ってて、かなりねいい感じに利益も乗ってきてますと。でこの会社がちょうどね決算が出たところで、この決算を見ていって、今後ねホールドしていくのかとか、どういうふうに考えてるのかとか、どういう変化があったのかとか、そういうのね話していきたいなと思ってます。こんにちは、はるかみです。僕は凡人でも努力すれば資産10億円いけんちゃうかなっていうのを証明するために、株式とかの売買を全部公開して本気で挑戦中です。おかげさまで2021年に YouTube を始めてから1億円を突破しました。それだけはなくて、人生は旅やってことで投資の利益で世界中も旅してます。投資で人生を変えて世界も旅する、こんな挑戦を見届けてくれる方はぜひチャンネル登録して一緒に世界を見ていきましょう。それでは本編スタート。新日本建設を知らない人に言うと、もう以前に何個か動画上げてるんでそっち見てもらった方が分かりやすいんですが、建設事業をやってる会社ですね。で普通の建設みたいなのと、あと普通にマンションとかの建設とかもやってます。この会社の強みみたいなんで言うと、正販一貫型って言って、例えばこの開発事業とかで言うと、このエクセレントシティっていうね、こういうマンションやってるんですけど、この土地を取ってくるところとか企画をする設計とか施工とか、そういうのも全部自社でやりますと。で結構中堅どころでね、時価総額も1000億ぐらいなんですけど、かなり小回りが利く感じで、面白いと、利益率も意外と高いと、なのにめちゃめちゃバリューというのをね僕は狙ってます。一応ねどれぐらい割安なんかっていうのをもう本当に簡単に説明しておくと、資産の分のこの流動資産だけで1580億あります。1586億ですね。で負債の合計、こっちは固定負債も流動負債も含めたものが500億ですと。ってことは流動資産から固定負債と流動負債の合計ですよね、引いただけで1000億円あるんですよね。のに新日本建設で時価総額が1000億ないんですよ。これってもうめちゃくちゃ割安ですよね。だいたいこういう会社ってもう赤字続きだったりとか、売上安定しなかったりとかするんですけど、これ見てもらったら分かるように、ここの10年間でね赤字がなかったりとか、なんなら増益だし増収してるしみたいな感じで、利益も売上も出てると、これがめちゃめちゃ割安だよねっていうのが僕はずっと言ってる話ですね。はい。じゃあ実際に決算書ちょっと見ていきましょうということで、5月13日、今日撮影時点、今日同じ日ですねなんですけど、売上高がマイナス 1.4%、 営業利益 4.2% プラスで、純利益プラス 4.3% ということで、売上はちょっと下がったけど、営業利益上がってるっていう感じで、僕は嫌いなパターンではないですね。売上上がって営業利益下がるパターン一番嫌なんですけど、新日本建設がいきなりすごい利益を出してくるとは思ってないんで、並々の決算で僕は十分かなと思ってます。バリュー銘柄なんでね。で、実際に自己資本のこのとことかも、自己資本比率が 67.3% から、70.7% に伸びましたよと。でちょっと嫌だったなと思ったのがキャッシュフロー面ですね。新日本建設ってかなりキャッシュフローいい会社だったんですけど、てかいい会社なんですけど、フリーキャッシュフローがね今回は、マイナスになってると。で投資によるキャッシュフローがここ高いのは、ここにも書いてるんですけど、定期預金を入れたんで、ほとんどねこの340億円が、定期預金分なんで、ほとんど全部なんで、ここはそんな気にしなくていいかなと。むしろめちゃめちゃ弱気ですよね。金利上がったとはいえ3ヶ月から1年以内に定期預金に340億ぶち込むって、すごい現金持ってんなって話ですけど、そういう流れがありましたと。ちょっとキャッシュフロー引っかかったなっていうのが思いましたね。他はね特別なんかって思うことは特に書いてなかったんですけど、結局ねこの米国関税によって、例えばその海外に投資してる会社があるじゃないですか。例えば車の会社とかね、そういうのが日本で作るときに日本の設備投資が減れば、いわゆるその新日本建設がそこを開発する需要がなくなっちゃうっていうので、この関税の見通しが間接的にね受注減っていう可能性があるなっていうのが書かれてたりとか、あとそういう系で言うと、このマンションのね開発をさっきしてるって言ってたと思うんですけど、日本もねちょっとずつ金利が上がってきましたよね。これ日本国債の10年ものなんですけど 1.5% と、20年30年となればもっと長い金利が出てきてるっていうところで、金利のない世界の日本だったんですけど、かなりね、しっかり金利がついてきた。で金利がついてくるってことは、いい意味で言えば、インフレになって不動産の価格も上がっていくとかあると思うんですけど、結局買う人は金利負担が大きくなるわけなんで、買い圧がねちょっと弱くなるんじゃないかっていうところで、こういう開発事業にとってはそういうネガティブな、ね、側面もありますと。
で PL なんですけど PL の方も流動資産が60億ぐらい増えてるぐらいで、特に変化はないですね。純資産の方を見てもいくらだ、90億ぐらいですかね。90億円ぐらい純資産が増えたって感じなんで、普通に利益出てるんで、普通にその分ちょっとずつ、利益額がね資産に乗っていってるっていう感じなんで、バリュー感もねだんだん株価が上がらないのであればバリュー度合いはどんどん増していくと。で僕が今回の決算でもちょっと気になってる点が1点あってですね、ここに建設事業と、開発事業って2つ分かれてて、ちょっと建設事業の方多いんですけど、最近ね開発事業が前年度期プラス 17.9% ってことで、大きくなってきたと。でこの中の開発事業のその他ってところが、増減額ね137億3200万って書いてると思うんですけど、しっかり乗ってきてると。こういうその他の部分っていうのをちょっと力入れるよっていうのは書いたんですけど、マンションじゃない開発事業ですよね。で観光庁とかも今までいろいろね千葉の会社なんで千葉の案件はすごい強いんですけど、そういう案件を取れていけば、このその他の部分が大きくなって、今後ねいい感じに利益を伸ばしていける、ないしは売り上げを伸ばしていける可能性があるなっていうのはちょっと楽しみだなと思いました。あとこれ前回にもちょっと出てたんですけど、余剰金の配当ということで、一応増配されてます。53円から56円に、記念配当3円ということで、この記念配当っていうのが、ここに書いた60周年ですかね。60周年になったんで、記念杯が3円出たと。ケチすぎんで、こっからがねもうちょっと見ていきたいなと思うところで、新日本建設の、競合ですよね。ちょっと企業比較してみたいんですけど、この会社の競合って結構難しいんですよね。だから建設業とかいっぱいあるんですけど、正反一貫でってなってきてってなると、オープンハウスとかも開発事業部って自分たちで土地取ってきて企画してってやるんで、オープンハウスとかもこれね1個の競合になると思います。建設事業というか開発事業の方でね。であと長谷工とかですね、長谷工とかは正反一貫でやってるマンションとかも強い会社ですね。でここら辺で、ちょっとバンって出してみると、もちろんね時価総額でいうと新日本建設が圧倒的に小さくて、オープンハウスと長谷工はねかなり大手の会社なんですが、これ見てください。営業利益率純利益率っていうのを見ると、なんとね新日本建設が一番高いんですよ。営業利益率 13%、 オープンハウスだと 9%、 長谷工だと 8%、 純利益も新日本で 9%、 オープンハウスで 7%、 長谷工で 5% っていう感じで、この辺がねかなり魅力的だと思わないですか。業界の他社と比べても利益率が高いし、そのバリュー具合で言っても新日本建設が一番バリュー高いんですよね。こんなに資産を時価総額に対して持ってる会社はいないと。で ROE を見てみると、オープンハウスは 19%、 長谷工が 11%、 新日本建設 11% って感じで、長谷工と新日本が一緒でオープンハウスが抜けてるように見えるんですけど、これちょっと3社見てみるんですけど、ロイックをちょっと見てほしくて、長谷工のロイックは 6.5% なんですね。でオープンハウスは 7.6% なんですよ。オープンハウスは ROE19% あんのにロイック 7.6% なんですね。で長谷工は 11% あるのにロイック 6.5%、 新日本は 10%、 10.6% ROE がに対してロイックは 10.5% って感じでほとんど一緒なんですよ。でこれって何が言いたいかっていうと、 ROE が高いのにロイックが低いわけじゃないですか。オープンハウスも長谷工も新日本は一緒ですよね。これよく見るんですよ。だから見た目上ね ROE すごい高くてオープンハウスとかめちゃめちゃ魅力的、この会社悪いってんじゃないですよ。魅力的に見えるんですけど、 ROE 高いのにロイックが低いってことは、財務レバレッジを、いわゆるお金を借りてうまいこと株主に高い利益を返してる、いいことですよね。けど事業自体の資本効率は低いってことなんですよね、ロイック。ここちょっとロイックはね僕別に動画撮ってるんで分からない方は調べてほしいんですけど、言わんとすることはそういうことなんですよ。実際にオープンハウス自己資本比率 37% って低かったりとか、長谷工も 40% って低い、新日本 70% ぐらい高いと。なんでこのロイック 10.5%、 ROE10.6% はかなり高いと僕は見てます、この業界平均でもね。その点から考えても新日本建設は、かなりやっぱりホールドっていうか、十分今でも安いなと。
このまんまね普通にめちゃめちゃ利益が伸びなくても、なんなら利益がちょっと下がったとしても、純資産はどんどん増えていくような形であれば、ずっとホールドしたいなと思ってます。逆に純資産がね既存するようなことになってきたら、その時はもしかしたら損切りとか利食いっていう選択肢が来るかもしれないですけど、今の段階では全然ないかなと。むしろやっぱりその建設業界とかの環境はあんまり良くはないですよね。資材が高いとか、人材が雇いにくいとか、その分 PR も8.1 倍なんでね、言うたら日本の平均の半分なんで、そういう点においても十分安さは見込まれてるかなと思うんで、何らことはない、めちゃくちゃ OK いい決算だったかなと僕は見てます。はい、という感じで今回新日本建設のね、サマリーと、競合他社と比べてやっぱ新日本建設いいなっていうところでした。どうしてもねチャートを見てみると、持ってない人はね買いづらいところかなと思うんですよ、高いところで。ただ1個このサポートラインをブレイクしレジスタンスをブレイクして1個つけたところなんで、安いんでね、すでに買ってない人が1個の買い場ではあるかなと思うんですけど、下がった時に買えるようなね状態にして買っていくっていうのは、新日本建設に限らずいろんな銘柄で大事なのかなと思います。この動画良かったなと思ったらぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。じゃあね。